はい、ジャン君の映像をお送りしながら、クロケンパパの病状、病状っていうと大げさですが、をお伝えします。昨日の朝4時にですね、急に脇腹が痛くなって、過去にも経験があった開けすぎだという感じですね。雑巾をギュッと絞られるような、体をねギュッとやられるような感じの痛みですね。で、昨日は病院に行って点滴を受け、その中に痛み止めを入れてもらったという形で、そのまま帰ってきたわけですね。で、対症療法としては水をガブ飲みせよということで、それと散歩しろと、散歩っていうか、まあ、歩くということですね。その、なんていうのかな、効能っていうの、なんていうの、水で、石を流すこと、そして、歩く振動でですね、下に落としていくっていうことですね。ということなんですが、昨日、ものすごいいっぱい水飲みましたよ。で、さらには、普段だったら歩かないぐらいの距離を、まおいママさんと2人で、だいぶ歩きました。で、川のほとりを歩いたりとか、街をね歩いて散策したりとかしていたんですけれども、おかげで、あ、ずっとやってなかったケーキ屋さんやっと空いてるところをね、見かけたので、そこでケーキを買ってうちで食べました、などなどありましてですね。で、処方されていた薬、痛み止め、錠剤が6錠ぐらいと、座薬2つ。これが、またすごく痛かった時に使うということだったんですが、今、翌日のもう3時くらいになるかな。あ、違う、全然違う。1時か。お昼ですね。ということは、1日半経過した時点で、痛くない。ちょっと腰が痛いなと思うのは、これ歩きすぎたせいで疲労の感じです。ハムストリング、太ももの裏ですね、が結構パンパンに腫れております。歩くって結構大変ねっていうことなんですが、これひょっとして、痛み止めの薬1錠も飲まないまんま、治ってしまうかもしれません。ですが、石はあることは、CT スキャンでしたっけ、あれで、分かっているので、割とまだ上の方だねという話だったので、これが下がっていくにつれ、膀胱とか、いろいろね、そういうところに引っかかるとまた痛みが出るということなんですが、もうこれからは水を大量に飲むということを忘れずにですね、行こうかなと思います。ずっとジャン君後ろ姿なんですけど、はい、どうもありがとう。仲良くね。仲良しね。ジャン君。その顔、うん、ジャン君尻尾はちょっと怒ってるんだけど、ジャン君ジャン君いいかね。叩かないのよね、猫パンチってしないのね。いいかね、ジャン君。うわ、こんなとこにいた。はい。はいはい。パンちゃん、もうそんなに暑くないんだね、今日はね。気がいいんですか。よいしょ、ここに置いてみよう。
おいで、こっちに。おいで。じゃあ、後でね。歩くと画面が揺れてしまうけど、ジンバルを買うまでは許してください。ジンバル高いからなかなか買えません。今住んでいる場所からですね、歩いて今15分か20分ぐらい来たかな。もうこのような風情でございます。はい、この中にはトトロでも住んでそうな。できるだけ揺らさないようにはしているんだけど、揺れるね。本当だ。あまり奥まで入ってくると帰りに道に迷うと山の中で遭難になっちゃうから。実は子供の頃はこのような風景のとこに、まあ、本当に小さい頃ですけど住んでいたことがあって、こういう感じにホッとする自分がいます。なんか上ありそうだね。よし、見てみようか。結構足に来てるけどね。画面では分かりにくいかと思いますが、おそらくは7、8度ぐらいの傾斜あるような気がするんだけど、分かりにくいだろうな。この辺の日当たりもいいんだろうね。お天気はどん曇りです。まあ逆に曇りだからここまで歩いてきたんですけどね。これ日差しの中だったら多分途中で倒れるね。はい、開けました。さあ、思わぬ方向まで入ってきちゃったけど、帰りをこっち方向に行って帰るっていう手はどうかな。来た道を帰った方が、あ、うっすら富士。多分違うかな。あんなに小さくなかったっけ。トウモロコシ。トウモコロシね。はい、この先入るとおめえら何もんじゃって言われるようなスタイルになりそうだね。戻るか。ジャン君、ただいま帰りました。例のですね、欠席、腎臓欠席、騒ぎからですね、今日はもう1日半以上、この夜中明け方で、丸2日、痛みがないので、おそらくはちょっと流れて、いい場所に移ったんじゃないかと思います。ということで、先ほどまで歩いてきましたけれども、まあ、歩く癖はつけたいなと。それから水も、たくさん、普段より普段っていうかね、今まであまり水飲む方じゃなかったので、もう年だから飲まなきゃよというとこです。もう滑舌悪い。足パンパンなんですよ。なんか筋肉やられとります。
じゃねー。あれ、ちょっともう終わり。カメラを向けると終わっちゃうこと多いよね。そうだね。多いね。さっきこれでジャン君これで遊んでたのにね。はい、どうぞ。そしてあ、ポンちゃん。で、誰だ、あった。そしてあ、ジャン君。今日は散歩の途中でニトリに寄ってこれを見つけてしまいました。ポンちゃんはよく似ていますが、ジャン君はちょっと白っぽいです。薄いグレーです。うーん、これ描かないとね。ということで我が家にはまたこんなのが増えちゃいました。見つかるんだもんね。ね、でもひんやりひんやりクッションあ、じゃなくてぬいぐるみだから、うん、あのちょうどいいんだよ。枕にするって言ってますよ。夏の枕、枕にしにくいから抱き枕、うん、ひんやり抱き枕です。